では改めまして、本日講師を務めさせていただきます舞文字の萩原紀美子と申します。今日はよろしくお願いいたします。今日はせっかくのレッスンになるので、ぜひ楽しく自分の字を好きになっていただきたいという願いを込めまして、私も精一杯授業を務めますので、ぜひ皆さんご協力をよろしくお願いいたします。はい。よく、漢字は画数が多いということで、もう何万字と全部覚えなきゃいけないのかなっていう悩みが多くあるんですが、一つコツを押さえると、子どもっぽい字からですね、大人っぽい字に、変化をさせることができます。皆さんビフォーの字を書いていただいた時に、多くの方ほとんどペンを入れてそのまま線、ペンを入れてそのまま線というふうに書く方が多いと思うんですが、この線を書く前にですね、斜め45度のため、45度ですね。線を書くときに必ず45度のためを入れてから線。これすべて角度はどの線を書くときも一緒です。45度の線を入れていきます。これなぜ45度なんですかという話を質問があったんですけれども、書道でいうですね、筆をトンと置く仕草ですね、これをペン習字でもやっていただきます。今日皆さんの机にこの透明な下敷きと、あとこちらのゲルインクタイプのペンをご用意しておりまして、これなぜ用意させていただいたかというと、柔らかいところの上に紙を置いて書くことによって、今説明した45度のグッというためが非常に入りやすくなります。そして、ペンなんですが、今皆さんに書いていただいているゲルインクというのが最初から最後までインクが均等にのります。なのでこのゲルインクのタイプのペンを使って、きれいに見せるというコツを押さえて、このペンと下敷きを選んでおります。漢字の中には非常に横線を含む漢字というのが非常にたくさんあります。で、皆さんにお名前が入っている方見るとですね、だいたいこの横線が2本3本とあった時に、ほとんどが横線が同じ向きに向いている方っていうのが非常に多いです。ただ手書きになった時にこの横に長い線がですね、このまま同じ方向に向いていると非常に子供っぽい幼い印象に見えてしまうので、ここで一つ解決方法があります。では123の正しい方向を説明していきます。まず最初に、漢数字の1、先ほどの復習ですが同じように斜め45度の打ち込みを入れます。そして1はぐーっと上がって下に下がる、緩やかな山のようなしなりを書いていきます。漢字の2、ぐっと斜め45度のためを入れたら、書き始めは、1画目は上、2画目は1と同じようにぐーっと反らせます。3ですね。書き始めは上に、そして2画目は平行、そして最後は1と2と同じように弓なりに反らせます。どうしてこの123が練習にいいかというと、だいたい漢字の中の横線の数は1本から3本の中に収まっています。なので、自分が書きたい漢字の中に横線が2本かな3本かなというのをまず見ていただいて、例えば美しいという字があった時に、結構ねこう横棒が多くて同じ向きに書く方って非常に多いんですけれども、例えば、この美しいという字、この羊と大きいでこう分けた時に、ここが3本線なので3、そして大きいは1本線なので1というふうに自分で
これは3本1本だなと思った時に、ここで変化をつけていきます。3本線、上に向かう線、平行な線、そしてしなる線、そして大きいという字は、1本ぐーっと長く山のようにしなる線。こうすることによって同じ向きでちょっと幼い印象だったのが非常に大人っぽい形に美しく変わるので、この中に美しいという方のね、お名前のある方もいらっしゃると思うので、名前を練習するときにはぜひこのメソッドを使ってみてください。例えば四角の中に横に閉じる線、例えば、この中にも田中さんという方いらっしゃいましたがですね、田んぼの田のように両サイドに横に閉じる線、この要素もですね非常に漢字の中に多いものなんですが、例えばこのまま閉じる形ももちろん問題ないんですけれども、大人っぽい上品な雰囲気を出したいという時にはですね、この横に閉じている線すべてを、あえて両サイドに隙間を空けます。例えば田中さんの「田」だったらですね、きっちり閉じるのではなくて両サイドにあえて隙間を空けます。こうすることによって、何が変わるかというと、ぺったりとインクがですね乗っていたところにあえて抜け感を出すことによって非常に上品な、全体で見た時に大人っぽい雰囲気に仕上がります。ここをあえて真四角に書くのではなく、だんだん面積が少なくなっていく逆台形を意識していきます。こうすることによって非常に真四角っていうドテッとした幼い印象からキュッと引き締まった大人っぽい線に変わっていくので、この逆台形を意識して書いていきます。例えばこの1画目2画目3画目とあった時に一本一本切り離して独立して書いてしまうと非常に見た時に単調な子供っぽい印象になってしまうので、これをぐっと大人っぽく近づけるコツを説明いたします。ひらがなはですね本来それぞれの画が独立しているのではなくて、1画目2画目3画目とですね全てつながっている見えない線というのがあります。この見えない線を今こちらに全て見えるように書いていくんですが、この見えない線、次につながっている線というのを意識して書くと非常に大人っぽい雰囲気になります。例えば「た」反るように入ったら2画目に向かっていきます。そして2画目、続いて3画目に向かいます。斜めに入ってきたのでこのまま斜めに書いて、そして斜めに終えます。これを比較してみると、それぞれがまっすぐ独立しているのではなくて、つながって次に向かっているんだなという印象を生むので非常に大人っぽいひらがなに見えます。へとてとあった時によく曲がり角をそのままぐっと角をつけるように書く方が多いんですが、ここをですね、小さな丸みと捉えていただいて角をつけずにこのまま丸く落としていきます。そして次に手、急いで書いてしまうとちょっと尖るような線を描きがちなんですが、丸みをしっかり意識してぐーっと大きく反らせます。こうすることによってひらがな本来の丸み、柔らかさを特徴的に出すことができるので、丸み
小さな丸み、大きな丸みを意識した書き方がおすすめです。ためを入れるだけでも文字を丁寧に書こうという意識につながるので、とても良かったと思います。ちょっとしたポイントで字が激変したので感動しました。どこが自分45度に入れてためるということを知らなかったものですから、そういうふうに書くと意外とそこのところだけがちょっと強くなるのでいい形になるのだなというのと、あとポイントがすごい4つだけっていうのがすごくシンプルでとても貴重な体験でした。ありがとうございます。私子供っぽい字が悩みの一つだったので、今日は綺麗ではもちろんあるんだけど大人っぽい字っていうのがすごいポイントだったかなと思って勉強になりました。ありがとうございます。